中年オタッキーです。前回の動画ではですね、このオリンパスペン FT でね、ロモグラフィーのファントム8ね、このフィルムで写真を撮ってきて紹介しました。ハーフカメラということで、まあ、フォーマットが小さいんでね、微粒子のフィルムを使うといい写真が撮れるのではないかということで、まあ、やったわけなんですけども、現像にね、失敗して、もう一つ、もう一つの写真になってしまったんですけどね。で、今回はね、このカメラで撮ってきたんですね。これはね、ヤシカハーフ17ということで、まあ、ハーフカメラなんですけど、また同じくね、この、ファントム8で撮ってきたんですけどもね、こいつね、感度設定が12までしかない EE カメラということでね、ほんのり現像し、増感現像しています。で、ISO12 相当で撮った写真なんですけど、もうちょっと、現像時間短くても良かったかなっていう感じの調子になっていくと思うんですけどもね。まあそんなわけでね、作例を紹介していく動画になっていくんですけど、今回はオリンパスペン FT の、写真とね、比較する、作例もございます。どちらのカメラがね、ハーフカメラの頂点なのかと。まあ、オリンパス、随光レンズね、高性能レンズを古くから作ってるオリンパスなのか。それともこのヤシカ、レンズは富岡光学製、富岡光学製のレンズが勝るのか、非常に興味があるところであると思いますが、それでは動画やっていこうと思います。それでは動画スタート。はい、このヤシカハーフ17、今回ね、撮影にしようとヤシカハーフ17なんですけども、1964年発売の、ハーフカメラになります。まあ、ヤシカいろんなハーフカメラをね、販売して、ミミーとかね、いろいろリンクスだったっけ、いろいろなハーフカメラを販売しておりますが、おそらくこのハーフ17が一番売れたんじゃないかな。で、後にね、レンズをちょっと明るくした高級版のヤシカハーフ14っていうのも発売されたみたいですね。で、ヤシカハーフ17EE だったかな、なんだかな、そういうのも発売されておりますが、そちらはあんまり売れてなくて、まあ大体市場で見かけるのはこのヤシカハーフ17になるんですね。セレン光電池式のね、EE カメラになりまして、マニュアルモードは30分の1のシャッタースピードで固定されてしまいます。で、シャッタースピードはファインダーを覗けばわかるんですがね、一応800まであるということなんですけど、これ実質800では切れてないと思います。シャッター膜と絞り膜を兼用する形になっておりまして、800相当で切れてるよというノリの、シャッタースピードでね、よくわからないですね。実際の速度はちょっとよくわからないです。ご覧のようにね、ハーフカメラになっておって、これが、巻き上げハンドルで、まあ、巻き上げハンドルで切って、巻き上げハンドルで巻いて、シャッターを切るという感じになると、このね、ダイヤル式の巻き上げハンドルで、巻き戻しハンドルのこの底面についてるんですね。そこについてるんですね。老眼鏡がないから見えねえよっと。で、ここの底でくるくる回してフィルムを巻き取る式になります。レンズはね、ヤシの、32mm F1.7 になりますね。ヤシの 3.2cm F1.7 ヤシカレンズということで、これ富岡光学が製造した。もうこの時期のね、ヤシカのカメラはほぼほぼ富岡のレンズと思って間違いないというレベルです。で、他のねレンズに比べると結構ね、被写界深度が浅いような気がします。ハーフカメラということでね、どうしてもハーフカメラっていうのはあのフォーマットちっちゃいカメラは、広角レンズが標準レンズになりますから、背景ボケしにくいんですよね。でもこれはね、ハーフカメラとしては、32mm ということで、だいたい 28mm ぐらいが多いんですね、普通に。32mm、若干長い上にレンズとしての、被写界深度が浅いので、比較的ボケ味が出やすいレンズになっていくんですね。まあ、この辺はね、オリンパスペン FT も同じなんですけど、これは 38mm がついてるので、比較的ボケやすい、ハーフカメラになるんですが、で、そんな感じでね、今回撮影してきました。まあ、現像はね、やや成功ぐらいですね。まあ、増感現像、ちょっぴり増感現像をしたんでね、やや成功というレベルだったんですけど、まあ、果たしてね、このハーフカメラで、ね、超微粒子、まあ、前回もやりましたけど、まあ、富岡のレンズということで、こう期待ということですね。そんなわけで、ここからはね、作例を紹介してまいります。
はい、作例なんですけどもね、先ほどの説明で言うのを忘れておりましたが、ヤシカハグ17ってね、目測カメラなんですね。目測ピント合わせなんで、どうしてもこのようにね、ピンボケがね、ピンボケを生産してしまいます。ある一定の確率でね、こちらはまあいい感じに映っておりますが、ピントが合いますとこのようにね、非常にシャープな絵が出ます。これもしかしたらね、オリンパスペンシリーペン FT よりも解像度高いかもしれませんね。非常に生めかしい写り。これフルサイズにも対抗できる画質になってくるな。で、結構ね、これ8ぐらいまで絞れてるんですけど、背景ボケはしっかり出ておりますし、会長もね、ファントム8にしてはしっかり出てるんですね。まあ、これは増刊がひょっとしたら影響しているかもしれませんけど、なかなかいい絵になっていると思います。こうフルサイズと戦える画質じゃないかな。ただね、セレンコー電池式の EE なんで、どうしてもね、露出は正確性に欠けたものになりますね。はい、こんな感じでね、まあ、ちゃんと動いているヤシカハーフ17は実は珍しいんですけども、僕も2台持ってるうちの1台はもうセレンコがおかしく、セレンコ電池がおかしくなってまともな露出にならないんですけどね、まともな露出にならない、セレンコ電池が死んでいる場合はね、この絞りダイヤルね、マニュアル操作が可能です。ただしシャッタースピードは30分の1固定になってしまうんですけど、バイロン13とかファントム8を使用する場合は、この30分の1でちょうどいい感じなんですね。30分の1で F8 だと日中のね、ちょうど、シャッタースピード絞りになってくるんですね。ISO12 の場合ですけどね。ISO8 になるとさらに開けなきゃいけない。5.6 ぐらいまで開けなきゃいけないということにはまあなってくるんですけど、まあマニュアルで撮っても全然いい感じに撮れるんじゃないかなと思います。で、ここからはですね、このヤシカハーフ17と、このオリンパスペン FT のね、比較、どんな絵が、どのぐらい、どういう感じの絵が違うのか、レンズの性能は、ね、どんな感じで違うのかっていうのをね、ちょっと比較する何枚かね、比較できる写真が、できてきます。でもね、ペン FT の方、現像がね、うまいこと言ってない、あんまり調子が出てないんで、まあ、参考程度にということになってくるんですけども、一応ね、そちらを見ていただきましょうか。はい、ご覧のようにね、下にオリンパスペン FT、ヤシカハウチューなど文字が出ております。ペン FT のは一眼レフからなのでジャスピンで合わせておりますが、ヤシカハーフ17、これはなかなか解像感の高い写真、ですが、2枚目の方はね、ペン FT の方はジャスピンなのに対してハーフ17は若干外しております。そんなわけでね、まあ、3枚目の方はね、露出があまりにも違うんでちょっと参考程度になるんですけども、まあ、改造感という意味では、ヤシカハーフの方が上のような気がするぞ。そんなわけでね、結構注目されている、カメラとして、ハーフカメラとしてはね、ものすごく人気が高いこのオリンパスペン F、FT シリーズ。でもね、レンズはもしかしたらこいつのが上のような気もしてきます。まあただ目測ピント合わせっていうのが引っかかるところなんですが、まあちゃんとね、ピントを合わせてね、ファインダーでね、画質、画像を確認できるペン FT と、まあ、こいつはね、パララックス誤差とかもありますし、うん、ピントがね、目測ということでピントが合ってるかどうかわからないっていうね、不確実さもあるのですが、ちゃんとピントが合ってたらね、全然、ヤシカハーフ17で対抗できる写真になりますし、被写界深度もかなり浅い感じでね、いい雰囲気で撮れるみたいですね。このカメラね、まあ、そんなにたくさん出回ってはないんですけどもね、ヤフオクとかでも比較的見つけることができます。セレンコー電池が死んでいてもね、ISO12 であればもう日中、晴れた日の日中だったら、絞り8で固定してバンバン取りまくりゃいいんじゃないかということで、まあ、そういう使い方をしてもいいんじゃないかと思います。ただ、目測ピント合わせというところでね、ちょっと注意が必要です。目測もね、またこいつね、やっぱ被写界深度が浅いということで、結構細かくね、メモリ切ってあるんですよ。これが非常に悩ましいところでね、
0.8、0.9、1メートル、1.2メートル、1.5メートル、2メートル、3メートル、7メートル、無限ということでね、こんな細かいね、目測ピント合わせの仕様があるハーフカメラ他にないんじゃないかと思うんですけど、まあそういう時ピント合わせがね、ちょっとシビアになってくるハーフカメラ、目測カメラになってくると思うんですが、ジャストに出た時はなかなかの絵を発揮できると思います。最近ね、こう低感度のね、超微粒子モノクロフィルムが結構流行ってるみたいで、あちこちのメーカーから出ておりますので、それをちょっと試してみるのもいいんじゃないかなと思いますね、このカメラでね。でたくさん枚数が撮れるのはもう言うまでもないです。今回は76カットぐらい撮れてたんですけど、まああまりいい写真は撮れてなかったんですけど、実はね。まあそんな感じでね、ヤシカハーフ17と、オリンパスペン FT の対決でありました。で、次回の動画はね、ニコン F2 で撮った写真とヤシカハーフ17で撮った写真の比較をしていこうと思います。果たしてヤシカハーフ17で撮った写真はフルサイズのね、ニコン F2 の写真に対抗できるのか非常に興味深いところであると思いますが、次回の動画をぜひご期待ということですね。はい、今日の動画はこの辺で、また、孤独ここからは、視聴者様の作品投稿のコーナーになってまいります。はい、作品投稿のコーナー、今日はね、ギブソンさんからですね。お疲れ様です。本日は久々再開した自家現像の写真を1枚投稿させていただきます。フィルムはアリスタ AD ウルトラ400、カメラはペンタックス LX、 レンズ 43mmF1.9 リミテッド、現像機 D76 です。タイトルは父点点点娘母です。親子連れでしたが、父と娘母の、絶妙な距離感が印象的で撮影しました。お父さん頑張れということなんですけどね、作品なんですけどね、もうこれはしょうがないですよね。年頃の女の子はどうしてもお父さんから距離取るんですね。これも本能的なものらしいんですが、まあ微笑ましい写真になっておりますがね、もうちょっとね、露出をアンダーにしてもよかったのかな、完全に潰してもよかったかもしれない。まあこれはこれでいいかな、難しいところではありますが、ギブソンさんありがとうございます。次はサムライジャパンさんからですね。毎度です。2枚投稿です。1枚目はミラーレスペンタックス K01、レンズがリミテッド、43mmF1.9、健康マクロプラス仕様、タイトルは生きる。2枚目は同じく K01 で撮影、レンズは SMC タグマ 17mmF4、もうすぐは冬が来ますというですね。で、作品なんですけど、1枚目、これよくここまで寄りましたね。被写界深度が非常に浅いということで、近距離で撮っておるということで、もう羽の方がね、透けて見えるような感じになって非常に印象的な写真になってます。光もたっぷりありますね。で、2枚目ですかね、非常に光の使い方が上手ですね。この状況でね、ディテールを落とさず撮るのはなかなかの技術だと思います。晴れ切りするったって、これ太陽が入ってますもんね。はい、サムライジャパンさんありがとうございます。この次が、井上ひじりさんから2枚ですね。組写真、一足遅かった赤と黄、1枚目がソニー DSRX100、 2枚目キャノン EOS6D、EF2870F2.8LUSM、 3枚目キャノン EOS6D EF2410F4LISUSM。コロナ禍で随分長いこと写真撮影&投稿がおろそかになってしまってました。地元は比較的温暖な地域なので、もうちょいと引っ張って満を持して出かけたところで紅葉見事に終わってました。1枚目はおたきさんに、壊れかけを恩着せがまく押し付けた手前、罰が悪いのですが新しくお迎えした2号機です。一応バージョン 2.0 モデルです。葉っぱの色が花肌落ちていたので多少ズルしてます。そこはご容赦をということなんですが、作品なんですけども、まあ色は結構いい感じになってると思うんですけど、ある程度色付けしてるんでしょうね、これはね。露出はね、1枚目はなかなかで、2枚目はややオーバーなのかな、もうちょっと絞ってもいい感じ、3枚目ももうちょっと絞ってもいい感じですね。3枚目は、かなり強い光を取り込んだ写真になっておると思うんですけどもね、もう一絞りぐらい絞ってもよかったのかもしれません。色は結構しっかり出ていると思います。しっかりたっぷりでいい感じになっていると思いますね。井上ひじりさん、ありがとうございます。
次はね、リュウスケさんから2枚ですね。中年おたきさん、こんにちは。いつも動画を楽しく拝見させていただいております。今回は作品投稿させていただきます。作品はフィルム写真2枚です。今回の写真は先日勢いで購入したニコン F マウント用のフォクトレンダーウルトラ 40mmF2 を使っています。オールドレンズではないのでレトロな描写はないのですが、非常に現代的な写りをしており、ボケ感も滑らか。黙っていたらデジタル写真と間違えられるかもしれません。1枚目のタイトルは、あ、見つかっちゃった、カメラニコン FI レベル、レンズは、先ほど言った通りですね、フィルムはロモグラフィー、カラーネガティブ800。2枚目はね、クラシック化、使用カメラレンズ1枚目と同じ、フィルムコダックウルトラマックス400です。何卒よろしくお願いします。これからも動画楽しみにしてますってことですね。で、1枚目なんですけどね、この猫のね、疑わしい目、非常にいい写真になってますね。で、これピントがすごいですね。これマニュアルフォーカスでこの猫にピントをここまで合わせて、猫じっとしてたんだろうかって感じですけど。で、2枚目なんですけど、これサニトラかなんかなんでしょうけどね、もう切り口がズバ抜けてますね。これタイトル画面に採用させていただこうと思います。これウルトラマックス400ということですけど、流動感も比較的抑え気味、光はねそんなにないんですけどもね、奥が暗がりになっていることで、やや光の境界線になってて印象的な写真になっていると思いますね。はい、リュウスケさん、ありがとうございます。もう一人のね、ゆこさんの作品と、おたけさん、こんばんは。朝晩随分と寒くなりますね。体調を崩されないようにお気をつけください。今回は趣味の神社巡りで撮影した2枚投稿させてください。1枚目タイトル、ガオー、埼玉の三峰神社かなの、長寿庵の上にいた竜です。迫力のあるかっこいい竜でした。2枚目タイトル、ちっちゃな、こまぎつねが、なんだこれ。こちらは秩父今宮神社内にある、稲荷神社の狐です。ちっちゃくて可愛くて思わずシャッターを切りました。使用カメラはいつもと一緒。ペンタックス ME、レンズは SMC ペンタックス AM1.7、50mm、フィルムはコダックゴールド200です。よろしくお願いします。ということなんですけどね。作品なんですけどね、これややソフトフォーカスっぽく映ってるのかな。どうやってこれ撮ったんだろう。フィルターは特につけてないと思うのですがね、レンズひょっとしたら曇ってるのかな、それとも、結構ねいいんか、逆にソフトフォーカス的にいい感じになってる。2枚目そうですけどね、かなりソフトフォーカス的で、バブルボケとかも出てましてね、美しい写りになっております。まあ、光がないのはね、もう木立の中で仕方がないということで、バブルボケをたっぷり、乗せた感じですね。この2枚目の方はちょっとシャープに撮った方が良かったのかもしれません。はい、ゆうこさん、ありがとうございます。非常にいい感じだと思いますね。まあ毎回ね、作品投稿レベルが非常に高くなっておるんですが、ちょっとね、ごちゃごちゃになってきてるんで、現在ね、10月16日に投稿受付したものまでを紹介しておりますので、それ以前に投稿された方でまだ紹介されてない方は DM で催促をお願いします。ちょっとね、 DM がぐちゃぐちゃになっててね、順番が入れ替わりつつありますので、よろしくお願いします。はい、ここからはね、俺のカメラのコーナーになってまいります。はい、俺のカメラのものは今日は初投稿、ライラさんの俺のカメラですね。おたきさん、はじめまして。いつも動画楽しく拝見させていただいています。思いっきり影響されたニコン F90X をオークションで入手してしまったので、俺のカメラに投稿させていただきます。これからも動画楽しみにしております。撮影機材ニコン ZFC Z1650F3.5 から6.3です。ZFC の写真次々と出てきましたね。売れてるカメラなんで、まあどんどん出てくるでしょうけど。で、作品なんですけどね、非常にね、スイーツとね、サンドイッチ、飲み物と一緒に F90X を撮影しております。いい感じなんですけどね、ちょっとオーバーですね。ややオーバー。非常に、小物が、まあ生物の小物でね、非常にいい感じであるんですよね。もう半絞りぐらい絞った方が良かったかもしんないですね。非常にいい、アイテムが揃えて、いい感じで映ってるのに惜しいという感じで、ライラさん、今後も投稿よろしくお願いします。ありがとうございます。ここからはね、久しぶりですね。やったやっちまったのコーナーになってまいります。はい、やったやっちまったコーナー、今日はデジロイドさん、これ初投稿かな。お仕事お疲れ様です。イープ2もスパチャで応援したいデジロイドです。ありがとうございます。今回初めてやったやっちまったコーナーに投稿させていただきます。ハードオフジャンク箱にあったオリンパス OM
40動作問題なしと謎のレンズビビタ 2850mm と、随行 28mmF2.8 全て大した傷やカビのないものでした。全て500円で1500円、多分店でバラして販売したのかも。やった購入もらえますかということなんですけど、これはやったでしょ。これは安い。 OM40500円でちゃんと動くの、これはすごいな。で、レンズもね、28mmF3.5、これ名玉と言われるやつですよね。これで状態良いのかな。ビビッターはね、僕もね、聞いたことはあるんですが、使ったことはありません。これ28-50ということでね、2倍弱ズームということで、もしかしたら映りいいかもよ。ぜひともね、試写して送っていただければと思います。いや、OM40 俺も欲しいんだけどな、500円は羨ましすぎるとちょっとありえない。そんなわけでね、もうやった認定ということですね。デジルさんありがとうございます。今日の動画はね、こんな感じになってまいります。いかがだったでしょうか。でね、次回の動画はね、先ほども、紹介した通りね、ニコン F2 と、ヤシカハーフ17の作例比較の動画になってまいります。ハーフカメラでね、フルサイズ並みの、写真を撮りたいっていうのは結構ね、永遠のテーマだと思います。今回はね、その低感度フィルムということで若干ハンデはあるんですが、まあハーフカメラにね、同じようなフルサイズと同じような写真を撮れればね、それはそれで越したことがないんでね、まあこうご期待ということでね、次回の動画、期待してください。今日の動画はここまでになります。いかがだったでしょうか。高評価コメントの方ね、どしどしお願いします。コメント全然追いついてないですが、頑張って返していきますので、何らかのコメントよろしくお願いします。チャンネル登録ね、全然増えてません。実はね、最近いきなり失速しました。東京オフが終わった後失速するとは何事だって感じなんですけど、チャンネル登録ね、まだの方ね、ぜひぜひチャンネル登録お願いします。現状ね、実はね、リピーターの方が9割2分ぐらいです。もうほとんどね、新しい視聴者入ってきてないんですけど、まあ、このままだったらちょっとしぼんでいくのは危ないなということで、できましたらね、シェアの方よろしくお願いします。ツイッターとかね、まあ、Facebook ね、僕Facebook はね、やってないんですけども、インスタグラムもね、もう使ってなくてアカウントに入らなくなっちゃってるんですが、まあ、ツイッターとかね、インスタグラムとかね、Facebook とか SNS とかでね、シェアしていただければ嬉しく思います。そんな感じで今日の動画は終わっていきます。また次の動画でお会いいたしましょう。最後までご視聴いただきありがとうございました。それではごきげんよう。さよなら。